タシに本校を持つタッシアンダンススクールです。主催のポエラバはダンサーそして振付師としてタシで多くの実績を持ち、伝統とモダンをミックスさせた独特のスタイルはタシや日本だけでなく世界的に評価をされています。全てのレッスンをタシ人が行っており、日本にいながらにしてタシを肌で感じられるグループです。チームとしてそして家族として思いを一つにした魅力あふれるあの暇を皆様にお届けいたします。それではステージスタートです。おめ